そんな民謡がどのように変化しているのか注目しながらお聴きください。
の自転小説ゲゲゲの女房にも話題となった西田しげるの代表作ゲゲゲの鬼太郎。1986年の放送開始から変わらず子供たちに楽しみ親しまれているドラゴンボール、国内外問わず大人気のワンピースの計5作品の主題歌をメドレーにした幅広い世代の方々に楽しんでいただける曲です。皆さんも一度は耳にしたことのある曲があるのではないでしょうか。ぜひ口ずさみながらお聴きください。
は、ジャパニーズグラフィー、ジブンピー、ミソラ・ウダリメドレーです。知っている方もいらっしゃるとは思いますが、ミソラ・ウダリさんは12歳でデビューし、天才少女歌手